過去の社内法をまとめたコーナー。トヨタとして車屋になるんだっていうことに関してなんかその原点がここにもう詰まってるっていう。今エンジニアという立場でこの記事をご覧になっていかがですか？ちょっと震えてます。新しいものを作るために知恵を絞り、汗をかき、時間を忘れて熱中する。その瞬間が極めて楽しい。父は生涯を通じものづくりを愛し追求し続けたエンジニアでもありました。トヨタイムズの富川裕太です。まずはこちらご覧ください。並んでいますトヨタイムズマガジンは社内法の役割を担っているんですね。じゃあどんな中身なのかと言いますと、例えばこれ去年のクラウンワールドプレミアの後のトヨタイムズマガジンなんですけれども、新型クラウンの説明をしていたりですね、過去のクラウンなんかも紹介したりしているんですね。でまた別の特集ではトヨタのアスリートたちを紹介したりもしています。でこのトヨタイムズマガジンが大きく変わるんです。そこで今回はトヨタの社内法の歴史を取材してきました。およそ90年にわたって続いてきた社内法には今のトヨタの原点が詰まっていました。トヨタ自動車本社、従業員通用口に置かれているトヨタイムズマガジン。2019年から社内法として国内のすべての従業員およそ7万人に配られてきました。その歴史を知るために向かったのはトヨタ本社のとある場所です。社内法の歴史を紐解く上でぜひこの方のお話を聞きたいという方と待ち合わせをさせていただきました。布垣さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。布垣さんはトヨタの貴重な資料の保存や写真編纂などを担当する社会貢献推進部の部長で、トヨタ博物館の館長なども務めています。来ました。こちら企業資料室にカメラが入るのは初めて。耐震補強はもちろん温度や湿度を調整できて、虫やホコリも入らないよう設備が整えられています。おー、すごいすごいすごい。ここはトヨタの車種に関わる、貴重な資料は全て整えている場所になります。です。その中の一角としてこちらに社内法、過去の社内法をまとめたコーナーになります。時代によって違うんですね。そうですね。ここ手前クリエーションって書いてありますし、こっちルームライトって書いてありますし、その前はトヨタ新聞が下にありますよね。トヨタグラフっていうのもあります。名前がずっと変わってきてるんですね。そうですね。この一つ一つ名前変わる節目もですね、実に本当に会社の歴史と密接に関係してますので、最初はどういう形だったんですか？トヨタ自動車がまだできる前なんですけれども、トヨタニュースというふうな時代があるんですね。トヨタニュース、これが実はトヨダニュースから始まってるんですけれども、本当だ、濁点がある。そうですね。これはまだトヨタ自動織機の中に自動車部としてあった頃の、発行されたものなんですけれども、1933年国産自動車の生産を目指し、豊田喜一郎さんは豊田自動織機製作所の中に自動車部を設立。その3年後に発行されたのがトヨタニュースです。布垣さんはこれが社内法の原点だと指摘します。なぜ原点と言えるかというと、その喜一郎さんが当時自動車事業を立ち上げるために、自分の思いを、従業員や社外の方々に知ってもらうためにこういったものが発行されたっていう、当時相当いろんな批判の声もあったと思われるんですけれども、そういったものに対してきちんと説明しようとされていたというのが読んでいて伝わってくるというふうに思います。第1号には
喜一郎さんの国産自動車への思いが綴られていました。国産大衆車の完成のためにはいかなる研究努力をも尽くし、各方面の意向を調子もって万全を期したい考えであります。当時は自動車がまだ身近ではなかった時代。そのためこんな記事も。顔とラジエーターグリルシエルがそうですね。わざわざ人間の各部位を、トラックの各部位になぞらえて、説明されているので非常に分かりやすいですけどね。心臓血管が給油装置、オイルポンプとか人間と自動車って似てるよっていうちょっと親近感を持ってもらうような感じですかね。これを書いてらっしゃる方がロボット博士という方でもありましたので、おそらくそういう例えにされたんじゃないかなというふうに思いますね。面白い。ロボット博士が誰だったのかは分かりませんでしたが、博士の記事には愛車時代来たる。従来自動車は一個の機械として取り扱われてきました。実際機械に相違ありませんが、現今モータリストの間では自動車は一種の動物であるとみなされるに至ったのであります。自動車を運転される方はどなたでも自動車を一種の動物として愛されることと思います。もうすでに愛車という言葉があったんですね。車は愛がつく工業製品という言葉の原点を見た気がしました。さらにトヨタ誕生の節目も。そういった中で、トヨタニュースがトヨタニュースに変わっていく節目があります。ここですね。来た。トヨタニュースに濁点が取れた第1号になります。隣ここまでは第7号まではトヨタニュースだったのが、第8号になってトヨタニュース、ここで濁点が取れた、これは理由は書いてあるんですか？ここに今の車掌にもつながっているカタカナトヨタのマークですね、こういったものが公募によって選ばれた記事がちょうど載ってますけれども。公募だったんですか？はい。トヨタからトヨタに変わったのは、今も車掌として使われているこのマークの募集がきっかけだったんです。マークが初めて紹介されたのがこちらの記事。27,000点の応募の中から長崎市のデザイナーの案が選ばれたと紹介されています。でも変えたんでしょうね。一つにはトヨタというカタカナトヨタを使った社名が非常に画数がいいという縁起を担いだところもあるようですね。5、6、7、8、はい、その末広がりの8画というふうなこともありますし、豊田家という創業家の名前から、新たに会社として独立するというふうな、そういう産業報告にもつながるような、思いを込めてトヨタという名前になったんじゃないかなというふうに思います。その翌年の1937年、トヨタ自動車工業が設立。社内報もトヨタ文園と名前を変えました。内容もガラリと変わり、従業員の川柳や創作小説などさまざまな文章を紹介したものになっています。気候の文章をいろいろ集めてるんですけれども、新しくできた会社トヨタ自動車工業の従業員同士をもっと一致団結させるために、こういった交流誌みたいな形を取ったんじゃないかなというふうに推測しています。トヨタの歴史とともに名前や内容を変えながら変遷を続けてきた社内報。ここでその系譜をご紹介します。1936年に始まったトヨタニュースからトヨタニュースに名前を変え、1939年にはトヨタ文園、1944年にはトヨタ三報に変わりました。
そのトヨタ三宝、第二次世界大戦の最中に発行されたため、内容は軍事的な報告に変わり、従業員の明るい文章は消えてしまいました。社内報に戦争が暗い影を落としたのです。そして終戦から4ヶ月後、トヨタ文園が復活。再び社内報は活気あふれる交流の場となりました。その編集後期には、戦いは終わった。復活したトヨタ文園と同じ時期に始まったのがトヨタ遺報です。戦後の状況を記録し、従業員に正確に情報を伝える役割を果たしました。その後、1950年から40年にわたって続いたのがトヨタ新聞です。ただ、ちょっとだけ名前が変わった時期もあったそうです。トヨタ新聞の時代が長く続くんですけれども、その中に一瞬ですね、ちょっと皆さんに若干見たことがあるような名前が出てくる。なんとトヨタタイムズってそうですね、名前がついたことがあったんですか。はい、1950年ですかね。でこれは実は非常に短い期間、これとこれのみで終わっちゃった。でもうトヨタ新聞に戻るんです、ね、2回分。はい、ちょうどこれ実は労働争議のあった時期に作られてたんですね。トヨタタイムズが発行された1950年は、戦後の不況でトヨタが経営危機に直面した年でした。販売強化のためトヨタ自動車販売を設立し再建を図りますが、業績は回復せず、人員整理をめぐる激しい労働争議が起きたのです。ですからちょっとこのいろいろな不穏な中でやっぱりちょっと気持ちを切り替えようとされてたのかもしれないんですけれども、ここに自動車工業将来みたいな話で一応明るい話にはしようとされてたみたいですけどね。やってた人たちは一生懸命転換点にしようとされてたんじゃないかなというふうに思いますけどね。その後、朝鮮戦争による特需で業績は急速に回復。再び名前はトヨタ新聞に。この後トヨタ再生の時代に入ろうとするというようなことがありますね。これちょっと面白いんですけど、豊田英治さんが、若いアメリカに渡られて、アメリカ視察フォードを中心にして見て回られてこられたんですけども、当時は海外に行くことって珍しかったので、その出張レポートみたいな感じですけれども、でもこの時に感じられたことっていうのは後のいろんなことにすごく影響してると思いますね。英治さんと入れ替わりでアメリカを視察したのが、後に副社長や会長を歴任する斉藤正一さんでした。帰国後はフォードが創意工夫のアイディアを募集し、審査によって賞金を与える制度があることを紹介。この制度はトヨタにも取り入れられ、斉藤さんが初代の審査委員長を務めました。1951年のトヨタ新聞では、アメリカの習慣や風俗、食文化に観光など、当時の自動車先進国の実情を紹介する記事を連載。軽妙な文章でアメリカの様子が生き生きと綴られています。例えばこちらターパイという麻雀用語を使った見出しで紹介しているのは、アメリカの映画館での出来事なんですが、ある街でふらりと映画館に入ったことがあった。ところどころにラブシーンが出てきて、目の前の席の若い2人が興奮してアメリカ式にべったりと寄り添って、辺り構わず親密さをお示しになる。
映画以上の熱さだ。麻雀でターパイした時と同じで手のつけようがない。早く誰か上がってくれ。こうした記事を手に訪ねたのは、おはようございます。捕まえました、斉藤さん。捕まりました。今日も現場ではい。壊してくれてありがと壊してくれてありがとう。まだ大丈夫です。以前トヨタイムズにも出演していただいた GR ヤリスの開発責任者斉藤直彦さんです。モータースポーツを起点としたもっといい車作りに日々現場で奔走する斉藤さん。実は斉藤正一さんのお孫さんなんです。う。現場をはいやはり見て回るというはいのは、はい。そのおじい様の時代から続いてるんだなと思いまして。どこにあったんですかこれ、初めて見ました。ご存知でした？知らなかったです。知らない。全然知らなかったです。は本当ですか？あ。はい。社内報ですか？これ社内報、トヨタ新聞、本当だ社内報の前身のトヨタ新聞なんですけども、1951年。すごい。びっくり。なぜかターパイ。WC。ね、これを見てアメリカのことを知らなかったトヨタの社員の皆さんが「へえ、そういうとこなんだね」っていうのを知っていたっていうね、ありがことでとうございますすよね。お彦さんがいたわけですね。フォードの視察については幼い頃に耳にしたことがあったそうです。子供の頃から工場の方々が祖父の家に遊びに、校長さんとか遊びに来ていらっしゃって、で私は祖父のこの膝の上が定位置だった。はで会社の方々ともうお酒進みながらその会社のことと車のことをものすごい熱弁して議論して戦わせた中にフォード行ってこうだったんだ、俺たちこうじゃなきゃいけないんだっていうのを追いつき追い越せ、追いつかなきゃ頑張んなきゃ、日本の自動車業界こうしなきゃってみんなが一人一人が熱かったです。それは今パッと思い出しました。でも本当ね、こんな環境で仕事させてもらえるっていうのは本当、まあ祖父も多分感謝してたでしょうし、なんと恩返ししていいかっていうぐらい、はい、正一おじいさんの膝の上で感じた創業期の熱意が今に引き継がれているのかもしれませんね。さらにもう一つ引き継がれていることがありました。今トヨタはモータースポーツを起点としたもっといい車作りはいということで、こうやって現場ではい斉藤さんも来て現場で鍛えてます車を。これも面白かったんです。まだあるんですよ。なんとですね、はい、レースと競走車、このタイトルすごくないですか？人が死ぬか自動車が壊れるか。ちょっと衝撃なタイトルですけど、こちらはあのインディ500が行われるレース場を視察して書かれた記事です。レースの醍醐味を紹介するだけではなく、なんと壊れた部品のデータまで細かく調べて記事にしていました。なるほど。何周回目にどの車が何が壊れて止まったか。はい。こうやってデータ取ってるのってね、今もよくはい、見ますよね。もう一緒です。すごい。今エンジニアという立場でこの記事をご覧になっていかがですか？いや、ちょっと震えてます。でもこの時からね、逆に言うとでも本当に当時の喜一郎さんがいわゆるモータースポーツというものは自動車の産業にもう欠くべからざるものというのをしっかり書かれていて、でまあ本当それを多分現地現物で見に行ったんでしょうね。
すごい。今はねこんないっぱい壊れないでしょうけど。いや今でも怖い。そうか壊してくれてありがたいですね。本当に。その後もトヨタ新聞はさまざまな原点を報じてきました。そして1959年からトヨタ新聞とともに新たな社内報が生まれました。写真がメインのものもあったんですね。グラフ雑誌ですので、まあこういった車が走ってるところなんか、これなんかいいですね。トヨタクラウンがちょうどこう広告塔として掲げられている。すきや橋にこういうとこあったんですね。そうですね。なんでこういったその新聞以外にはい。写真をメインにした雑誌を出し始めたんですか。本当の戦後のイメージから変わって、もっとこう成長期に入っていく段階の中で、なんか明るい、ニュースを届けたいっていうふうなことと合わせて、まあ、ちょうどこういった写真の印刷する技術も向上してきたこともきっと関係していると思うんですけれども、まあ、こういったものを見せることで、言葉だけで伝わらないものが伝わるっていうふうなことをやりだしたんじゃないかなというふうに思いますね。結構見てると飽きないですね。飽きないですね。これも工場の中の雰囲気がねすごく分かりますよね。こんなラインだったんだなって言って、結局こういうのが、まあ、後の我々にとっても非常にそのなんていうか歴史考察資料としてすごく貴重なものになってますね。トヨタグラフでは数多くの特集記事が組まれました。車色の裏側を取材したものや車の販売に密着したもの、トヨタ所属のアスリートの活動などなど、さまざまな従業員が紹介され、トヨタの仲間の素顔を伝える大切な役割を担っていたそうです。1964年の東京オリンピックの際には会場で使われているトヨタ車を紹介したり、1972年の沖縄返還の際には沖縄出身の従業員家族の工場見学や観光旅行に同行取材、日本の歴史をトヨタならではのアングルで報じてきました。そんなトヨタグラフのある特集をどうしても見てもらいたい人たちがいました。おしゃれ。トヨタデザインセンター、いいですね。入りましょう。失礼いたします。おはようございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。数々の車のデザインに携わってきた中島部長、そして笑顔あふれる若手デザイナーのお三方。すごいこの空間。超リアルですね。これは、はい、うちの中で作ってるやつですね。歴代の、ちょっとエポックメイキングな車を我々再現してずっとありますよ。これすごいですね。あ、すみません、どんどん引いちゃった。すみません、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日皆さんにお集まりいただいたのは見てほしいものがありまして、社内報に書いてあったデザインコンテスト、これ社内で募っていたんですが、それをちょっと見ていただいて感想なんぞいただけたらと思うんですけれども、皆さんに見てもらったのはその名も私のドリームカー。1960年代に従業員から車のデザインを募り入選した作品が紹介された特集です。
これってまるで夢の車アートコンテストの原点のように感じませんか？夢の車アートコンテストの審査員も務める中島さんに60年前のコンテストはどう映ったんでしょうか？本当に普通に工場で働いてる人たちがこうやってデザインを書いてコンテストに応募してっていうのを社内でやっていた。ご存知でした？全然知らなかったです。もちろんも知らなかった。知らないです。どうですか、率直な感想は中島さん見て。いや、ちゃんと車だなっていうのはちょっといや、もっとなんかオブジェみたいなものとか、タイヤのないなんか未来の乗り物みたいなものが出てくると思ったら、まあまあちゃんと車だから、で内装とかもちゃんと書かれてるんですごいですね。でもなんか車が好きっていうなんか思いがめっちゃもう好きなんだろうなっていう書き方してますね。読んでいくとまたそれぞれの夢が入っていて面白いですよね。例えばこれ牛乳をマンションの1階とかに行って5階ぐらいまでピーって伸ばして牛乳を配達するっていう車なんです。この車意外とやっぱり今でもいけるんじゃないかなってコンセプト的にですよ。全面グラスキャノピーになってて、今だんだんそういう風になってきてるんですよ、実は。5人は乗れる3列シートになってるんだけど、ミニバンタイプでなんかハンドルもこうなんか異形ステアリングみたいな感じになってるから、自動運転の話してるんですよこの人。60年前にちょっと読んでみていただいていいですか？トヨペットパーラー260、室内は気密を保ち常に一定温度湿度、本も読めるし、また走行時は他車との距離を速度に応じて自動的に調節できる。クルーズコントロール的な。クルーズコントロールが入ってて私これとかちょっとコメントの方に気になってて、前方スライド式のウィンドウって書いてあって、ここがスライドでもし開くんだったら新しいオープンカーのなんか普通フロントウィンドウってね、何飛んでくるか分かんないから絶対あるんですけど、もしフロントウィンドウが開いたら風を直に感じて面白そうだなって見てました。ゴーグルとかヘルメットして乗るみたいな。乗るみたいな。これミニパブリカなんですよね。パブリカそうなんですよ。だからこの時にあったやつからそれのミニバージョン作ったみたいな感じだと思うんですけど、全然見た目が似てもないっていうか、全く違うところなんで、自分の持ってるそもそもある車の概念じゃなくて自分が欲しい車っていうのをもう一回再構築してるっていうのが個人的にすごい面白いなと思って、僕がちょっと気になったのはこの一番左のちっちゃい車、これそれ二輪のなんかこのトヨペットジャイロ二輪なのがもういいんですけど、並列2人乗り二輪車、前後二輪が回転を始めると自動的に左右のスタンドが引き込まれ、逆に回転が止まると下方に出てきて転倒を防ぐらしいです。転ばないようにちゃんと考えてあるなんかこういうところってやっぱこういうなんだろう、伸びやかなこうシュッとした俺うまいだろうみたいのを書きがちなんですけど、あえてちっちゃい車を書いて本当になんかこういうのが欲しいなって思って多分書いてんだろうなと思って、二輪も三輪も含めて倒れないためにはジャイロでこう常にバランスを取りながらっていう乗り物は今でやっとできてるんだけど、もうこの頃からそういう技術を考えて、でこう倒れそうだったら足が出てくるってすごくいい60年前に。素晴らしいですね。今日こうやって昔の社内報の企画をご覧になっていただきましたけれども、小金村さん感想はいかがですか？いや、まずすごい熱意がすごいなと思って、夢を作る仕事っていう意味では僕らはそれをこう引き継いでやっていかなきゃいけないっていう意味では気合いで頑張んないと皆さん見てると思うんで一番びっくりしたのはやっぱり全然デザイン関係ない領域からみんな応募制できてるっていう、他のいろんな領域で働いてる人たちにはいろんな思いがあるんだなっていうのが、自分の思いが詰まってる感じがしてすごい勉強になりました。シンプルにみんなピュアに車が好きなんだなっていうのがすごく伝わってきて、トヨタとして
車屋になるんだっていうことに関してなんかその原点がここにもう詰まってるっていう風に感じましたね。はい。今後の参考には何かなりそうな、自分で掴み取った何かありますか？感じた部分。感じた部分、いやなんかピュアな気持ちを思い出そうと思いました。ご覧になっていかがでした？そうですね、今日も何かのご縁だと思ってるんですよ、この話をいただいた時に。で子供のコンテストもそうだし、そういうところってやっぱ何かパワーがあるんだなと思って、で今日の話をやっぱりお聞きして、実際作品を見せていただいて、やっぱりそのパワーっていうか描いてる人たちのパワーもそうだし、それを選んでる当時のデザインの人たちのパワーもそうだし、何か感じるんですよね。なのでやっぱりちょっとこれは復活させるべきなのかなっていう気がしました。我々も車の未来を変えていこうっていうことで、もう今からリセットして、じゃあ車ってどうしていきましょうっていう話を今してるところなんで、トヨタ自動車は全員で考えた方が自分ごとになるんじゃないですかね。言っちゃったらやらなきゃいけないですけどもうね、撮ってますから。やりましょう。やりましょう。あとこうやって若手と一緒にこう60年前のデザインを見たっていうのはどうですか？いや彼らのやっぱり反応をちょっと見てたんですけどもそれやっぱ新鮮ですよね。やっぱね一つのものを見るときにいろんなやっぱりジェネレーションの違いがあった方がいいし、そこは今多様性のことも言われてるので、別にピンとくる人来ない人全然いていいと思うんですよ。でもやっぱり何か思いの積もったものは何か感じるところがあるんだなっていうのを改めて思ったんで、こうやってみんなでこう見るのっていいですね。再び車内報の系譜を見ていきます。トヨタグラフと同じ時期に発行されていたのがトヨタ自動車販売のルームライトでした。1982年にはトヨタ自動車工業とトヨタ自動車販売が合併し、トヨタグラフとルームライトはトヨタライフに統合されました。トヨタ自工とトヨタ自販が合併した年は布垣さんにとっても特別な年だったそうです。車種をこう振り返っていく上で布垣さんが注目しているもの箇所っていうとどこになるんですか？例えば今のトヨタ自動車の始まりともいえる、昭和57年が1982年後半合併になりますね。豊田章一郎新社長が新生トヨタ自動車について思いを語ってらっしゃる第1号になりますね。これはやっぱりものすごく大きなことだったんですね。1950年労働争議の頃に、後半が分かれて以来、実に、30年後ですか。実はこの時に私も入社したんですけれども、そこも衝撃ですので私が入社した時のトップが塩一郎さんになられたという時、合併1期生ですか？合併ですから4月入社した3ヶ月後に合併しちゃったということで、入社した時はトヨタ自動車工業だったんですけども、その3ヶ月後に自動車の社員に変わったという感じでした。まさにこの時にじゃあこれを手に取ったんですね。もちろんこれを生でネイティブでいただきました章一郎さんが心を一つに新たな飛躍というタイトルで銘打って、こうやって自分の思いをこうやって社員に伝えるっていうのは非常に重要な、すごく大事だったと思います。言ったらもう2つの別の会社になってしまった会社をどうやって一つにまとめるかっていうのはもう本当に悲願でもあった反面、どうやってそれをもう一回一つの会社にまとめるかっていうことが一つの大きな使命だったんじゃないかなというふうに思いますね。でもしっかりとこういう節々で伝え続けてきてるわけですね。そうですね。ですからやっぱりそのトヨタ新聞この当時はやっぱりそういった会社の機運みたいなものを如実に反映しているというふうに思いますね。世界のトヨタでさらに前進をとすごい松下幸之助さんやいろんな方が言葉を寄せられてるんですね。国内国外問わず。そうですね。やっぱり世界中から注目されているとともにやっぱり期待もされてたんじゃないかなというふうに思います。
その後も社内報はウィークリートヨタ、トヨタクリエーション、トヨタイムズマガジンと続いてきました。そして新たにトヨタイムズマガジンから今のウェブを中心としたトヨタイムズがその役割を引き継いでいくことが決まりました。この日、トヨタイムズマガジン最終号に向けてスタッフが集まりネタ探し。最終号に向けて今どんな作業をしてるんですか？今日はまず紙面をみんなであれこれ見て、社内報にどんなことが載ってたのかとか、当時やっぱりその経営の人たちが何を考えてたのかとか、やっぱり今大きな会社が変革期の中にあって、でもそれって多分自動車を作ろうとした頃もきっとそうですし、で多分その時に一緒にやりたいって言ってた従業員もいっぱいいるだろうし、なんかそれが紙面に現れて変わってないそのチャレンジみたいなのが探せたらいいなと思ってるんですけど、なかなか難しそうな感じはしますけどね。でもなんか調べてる皆さんの表情が楽しそうですね。そうですね。私も楽しいですけどね。いたいたとかあったあったとか。そうそうそう。ちょっと横道にそれることも多いと思うんですけど、どうしてもね。やっぱり歴史長いですからね。そしてトヨタ自動車販売の社内報ルームライトにはなんと私の原点も記されていました。ご存知の方もいらっしゃるかもしれませんが、私父がトヨタ自動車の社員だったんですね。で先ほど電話してみたら「おお、社報取材されたことあるの?」って言ってたので、ちょっと調べてみます。何度も出とるぞなんて言ってたんですけどね。お、2世で誕生とかあるから、これあれじゃないですか。9月3日探せば僕いるんじゃないですか。2世誕生7月。あ、ちょっと待って。7月でしょ ?8 月でしょ。あったあった、これ。生まれた？産声上げました。生まれました。長男裕太。ちょっとなんか嬉しいな。これ読んでたんだろうな、うちの父も。ほらいましたよ。ルームライトには若かりし父の姿も。ケンジポーズ取ってますよ。取材を始めてからおよそ3ヶ月、トヨタイムズマガジン最後の紙面が出来上がりました。印刷した時の色がデータ通りに正しく出ているか、最後のチェックを行います。谷澤さんにとってその社内報ってどんな位置づけでしてる位置づけ、元々社内報やりたくて入ってきたんで、トヨタになんでやれてよかったです。最後まで携われてよかったっていうのがありますけど、なんか写真なくなるのはすごい寂しいです。膨大な社内報の歩みを紐解き、出来上がった週刊号。そこには車作りやスポーツへの取り組みなど、トヨタが大切に受け継いできた思いがたくさん詰まっていました。谷澤さんは最後に担当した記事にこんな思いを込めたそうです。トヨタイムズがあるということで、冊子の社内報が終わってもこの後トヨタイムズが引き続き社内報の役割を担ってくださるというところを、やっぱり従業員の人にしっかり分かっていただきたいっていう趣旨のもとにこの記事作っているので、それが伝わるかなと思っています。トヨタのさまざまな原点を報じてきた社内報。
その役割はトヨタイムズが引き継いでいきますので、これからもよろしくお願いいたします。ここからはですね、VTR でも取材させていただきました社会貢献推進部長でトヨタ博物館の館長なども務めています布垣直明さんにお話を伺ってまいります。布垣さん、よろしくお願いいたします。まず驚いたのは社内報90年ぐらいの歴史がある中で、綺麗に保管されていますね。そうですね、完璧とは言えない部分もありますけれども、やはり大事な歴史の一部として社内報っていうのは本当に我々の社史を扱う者にとっても大変大事な資料になっています。もう虫が全く入らないようにとか埃がつかないような工夫がしてあったりね。はい、やっぱりその紙の衰えないような、温度とか湿度というふうなものにも配慮しておりますので、おそらく100年後もあの状態で残っていると思います。素晴らしい。であれだけ膨大な資料がある中で布垣さんは全部読んだりしたんですか？いや、まさかですね。そこまでは時間はないですけれども、でもやはり一番気になる、歴史の転換点であるとか、そういったところはやはり僕らもあれから、知る情報もありますので、結構読んだりしてますね。って謙遜しておっしゃってますけど、質問したら全部答えが返ってくるんですよ。だからかなり見てらっしゃると思うんですけれども、そんなたくさん見てる中で、これ気になったなっていうような記事なんかありました？写真の編纂する上でもやっぱり社内報がどういうふうにその当時伝えてたかっていうふうなことっていうのは必ず見るようにしていますので、そのいわゆる写真に出るような節目っていうのは当然興味を持ってますし、逆に社内報の転換点が会社のある意味状況を表してるっていうところもあると思うんですね。分かりやすい事例がやはりその大きな戦争みたいなものがあった時っていうのはやはりその影響も色濃く出ていますし、例えばその会社が合併した時だとか、そういった大きな節目の時にやはりその社内報も模様替えしたり、あるいはその趣旨に沿って、中身を見直したりっていうふうなことをやっていますね。私がね、ディレクターと一緒にこう見ていて、驚いたのは明夫さんがモータースポーツを起点としたもっといい車作りっていうのをずっと進めていらっしゃって、それが昔のものを見てみると、人と車がこうやって一緒にいたりして、なんかその原点のようなね、車と人を結びつけているような記事があったりとか、あと今夢の車アートコンテストトヨタイムズニュースでもお伝えしてますけれども、社内でそうやってデザインを募集していて、未来の車を想像してみんなが絵を描いていたりとか、そういう今につながる原点のような企画とか特集があったっていう、これも面白いなと思ったんですけど。なんかみんな力作が揃ってましたよね。なんかああいうのを見ると、結局そういったものに皆さんが興味持たれてることもあったと思うんですけども、そういうことを通じてなんかこう車の夢を、みんなでこう育てて育んで、実際の仕事にもひょっとしたら生かされたのかもしれないですね。こうやって話しているとものすごく見たいなって皆さん思ってくると思うんですけれども、まず社内の人が昔の社内報を見たいって思った時に見る術っていうのはあるんですか？DNA 継承館というものを立ち上げたんですけれども、その中にですね閲覧用のパソコンが置いてある部屋があるんですね。そこに行っていただくとですね、社外に公表していない社内報を、見ることができるものがあります。トヨタの社員の皆さんは見られると思ったと思うんですけど、今度は社外の皆さん一般の方も見たいなって思った時、これは見られないですか？いや、これは今のところ申し訳ないんですけども、完全な一般公開まではできてないんですね。でもこれから先何か歴史的なものを資料館などで見せていくっていうことは考えてらっしゃる？そうですね。今会社の資料全般にデジタル化は進めておりますので、そういったものができてきたらですね、もう少し公開できる、状況が整うんじゃないかなというふうに思います。トヨタの歴史を見るという意味では、トヨタ博物館あり、産業技術記念館あり、
佐吉記念館も行けますし、もちろん、倉賀池もありますし、いろいろこう見るところはありますね。ありがとうございます。そういう館で実際に物も見ていただきながら、車も見ていただきながら、体感していただく歴史っていうのもありますし、トヨタ自動車の公式ホームページの中にもですね、トヨタ自動車の歴史75年史を記念して、作られたウェブサイトの歴史紹介、コーナーもあります。今見られる歴史ということで、ぜひあれも活用いただければなというふうに思います。で我々がお伝えしているこのトヨタイムズニュースというのも社内法の延長線上であって、皆さんがこうやって覗き見ていただくことはできるんですけれども、こうやって社外の人が見られるようになってるっていうのが取材の時におっしゃっていて、私驚きました。喜一郎さんの時もこのように世間の人に知っていただくように見せていたと。私はこのことはすごく当時の、会社の置かれている情勢とすごく密接に関係あると思っています。社内社外ともに非常に逆風の中で、どうやってその自動車事業を立ち上げるかというふうな厳しい、中で、創業者でもあられる豊田喜一郎さんはそのトヨタ自動車という、自動車事業というものの、将来性をしっかりやっぱり皆さんに知ってもらいたいというふうな強い思いがあったと思うんですね。でそれが社外に向けても説明が必要でしたし、社内にもですね、当時自動食器の中で、これだけの多額なお金を使って本当にそんな事業がうまくいくのかっていう不安を持っている人たちがいっぱいいたわけですから、これはこれぐらい今できてきてるよというふうな詳細な説明をしているんですね。でこのことは実は共通点を感じているのが今のトヨタイムズにもあるなというふうに思っていまして、例えばこれから自動車がどういうふうにモビリティになっていくか、まだまだ皆さんもわからないことが多い中で、例えばマルチパスウェイをこういうふうになっていくんじゃないか、あるいはこうしないといけないんじゃないかっていうふうなことを、トップ自ら積極的に発信されているっていうふうなことっていうのは非常にダブルものがあるなというふうに思います。確かに喜一郎さんの時は本当に国産車が必要なのかどうか、もう外車は入ってきてるし、自分たちでそんな借金を背負って作る必要ないんじゃないかっていう中で、一般の人たちも車イコール海外の高級なものっていう印象があった。で今もカーボンニュートラルを進めていくってなった時に、最初は BEV バッテリー EV 一辺倒だとなっていた。でもいやもっと地域によって適した方法があるんだよって明夫さんは伝え続けてきたところもあって、でだいぶ世の中も変化が起きてきたっていう、これは全て発信してるからこそ理解がより深まるか、その理解するスピードが速くなるか、こういったことにつながってるっていうことですね。つながってると思いますし、やはりそうしないといけない周辺の状況が当時も今もある、言ったら自動車の大きな転換点になっていることが岸君もそういう自動車事業そのものに非常に変化しようとしてた時代と重なっているということなのかなと思いますね。私明夫さんの近くで仕事させていただくことが多くてよく感じるんですけれども、明夫さんって本当に喜一郎さんの生まれ変わりなんじゃないかなって思うぐらい似てるところがあるというか。いや僕もそれを感じるところはもちろんありますし、その生まれ変わりかどうかは別としてましてもやはり相当当時のことを詳しく調べておられることがやはりそういったところにもつながっているのかなという気はしますね。さあそしてこのマガジンという形の社内法というのが今度からはもうトヨタイムズのもうウェブですとか、我々の YouTube ですとか、そういったところに形を変えていくことになります。どんなところに期待されますか？こういったところでお話しするのもなんですけど、富川さんがお生まれになったことが紹介されているルームライトっていう名前の時期もあったんですけれども、ああいうものが今残ってることで、富川さんって
我々の仲間だったんだみたいな気持ちに急になったりするじゃないですか。ちょっと感動しました僕。ですからやっぱりそういうなんですか、トヨタ今例えば国内だけではなくて世界中にいる30万人以上の人たちが、仲間として本当に動いてくれているっていうことを実感させる役割みたいなものってひょっとしたらあるんじゃないかなっていうふうに思いますし、富川さんが紹介されていたように何かこの時代の世界の仲間たちをなんか絆として感じさせてくれるようなものがお伝えいただけると、それはそれで感慨深いんじゃないかなというふうに思いますね。決してその30万人全員を紹介することは無理かもしれないんですけれども、何かそういうちょっとプライベートの深い部分にも触れることで、なんかこうちょっと気持ちがその国の従業員全部に寄り添ったりするようなことも起こるんじゃないかなというふうに思いますね。いいアドバイスいただきました。ちょっと検討していきたいと思っております。あと今後やっていくこととしてこれもぜひやっていきたいなと思うのが、一緒にこう歴史を振り返らせていただいて、まだまだ伝えきれない面白いことたくさんあるんですよ。どんどん出てくるんですよね。こういったのをシリーズ化するのもいいんじゃないかなと。それはその通りだと思いますね。あまりにも情報が多い中ですので、そういったこう系統を立ててシリーズとして見れるっていうことがなんかこうやっぱり自分たちにより伝わりやすくなるっていうのがあるので、そこはすごく期待してます。と同時に布垣さんに取材させていただくということになりますね。今後ともよろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いします。今日はありがとうございました。どうもありがとうございました。世界のトヨタの礎を築いた豊田章一郎名誉会長が殿堂入りです。ここ学士会館でこれから日本自動車殿堂の表彰式が行われます。今回豊田章一郎名誉会長が殿堂入りするということで、秋尾会長が挨拶を行います。ちょうど今秋尾会長を乗せた車が到着しました。名誉会長のセンチュリーに乗って秋尾さん会場に到着しています。日本自動車殿堂は自動車社会の構築と発展に貢献した人々の偉業をたたえ、毎年受賞者の選定を行っています。今年の、殿堂者はですね、豊田章一郎様、大口康平様、佐野正一様、相川哲郎様、この4名の皆様でございます。章一郎さんの受賞で、トヨタからは一昨年の豊田英二さん、去年の中村健也さんに続き3年連続の殿堂入りとなりました。殿堂入りする皆さんを表彰し続けるっていうのはどんな意義がありますか？やはりこれからまさにその未来をね切り開かなきゃいけないという時期こそですね、どういう人たちがどういう貢献をして、どういう苦労をしてね、こう今までの日本の自動車産業を切り開いてきたかと、我々こういう時こそやっぱりその歴史的にですね、貢献をしてきた方々をまず尊敬すること、敬意を表すること、そして、それを踏まえて、未来へ向かっていくと、そういうことではないかなと思って、おります。表彰式には章一郎さんの息子である秋夫さんが登壇し、父とのものづくりの思い出などを語りました。豊田秋夫でございます。父が他界した2月14日は偶然にも尊敬する祖父佐吉の誕生日でした。父は幼い頃より佐吉や父親の喜一郎からものづくりの精神を学び、論より実行と最後までやり抜くことを実践してまいりました。そして27歳の時に喜一郎を亡くし、取締役としてトヨタに入社いたしました。戦後の混乱期から半世紀以上、責任者としての重責を果たしながら、障子を開けてみよ、外は広いぞという佐吉の言葉通り、まさに障子を開けて日本のトヨタから世界のトヨタへその礎を築いたと思います。また企業人の立場にとどまらず、経団連、愛・地球博、発明協会の会長として未来を担う子どもたちが夢と希望を持ち、世界の人々が平和で豊かに暮らせる社会になるよう、強い信念と広い視野を持って
取り組んでまいりました。そして何よりも日本を豊かな国にしたいという喜一郎の夢と志と心を実践し続けた人でもありました。その根底にあったのは現地現物、品質は工程で作り込む、絶えざるイノベーションへの挑戦、そしてものづくりは人づくりというトヨタが創業以来大切にしてきた考えでした。忘れられない父の言葉がございます。新しいものを作るために知恵を絞り、汗をかき、時間を忘れて熱中する。その瞬間が極めて楽しい。苦心した末にものが出来上がったとき、それを誰かが使って喜んだり、助かったりしたとき、この上ない喜びと感動に包まれる。だから、もっと勉強し、働いて、もっと良いものを作ろうと思う。この言葉が示す通り、父は生涯を通じ、ものづくりを愛し、追求し続けたエンジニアでもありました。そして昨年、殿堂入りされた中村健也さんのことを、豊田光陵の研究と創造に心をいたし、常に時流に先んずべしを生涯貫いた技術者だったと言って大変尊敬しておりました。その中村さんと一緒に苦労して作り上げたのが父の愛車のセンチュリーでした。90歳を超えてからもなおその後部座席で気づいたことをトヨタの技術者に伝え続けておりました。父が後進に伝えたかったのは常にお客様を思う心であり、車作りに終わりはないという技術者魂だったと思います。そんな父でしたので、尊敬する中村さんに続いてこの日本自動車殿堂に選んでいただいたことを本人が一番喜んでいると思います。本日は誠にありがとうございました。今日は名誉会長の車に乗っていらっしゃいました、そこにどのような思いを込められていたんでしょうか。やっぱり名誉会長といえばセンチュリー、そしてそのちょうど亡くなった年にセンチュリー SUV、という車も発表になった。ですけどやっぱり名誉会長の、マスタードライバーのね基準になってた車はセンチュリーだったと思うんですよね。やっぱり当時トヨタ自動車がね車を一生懸命作り出した頃っていうのはやっぱりアメリカ車キャデラックとかねフォードのコンチネンタルとかあれが相当先を行ってたんですよね。ですからやっぱりそういう車に追いつけ追いつけっていうのがやっぱり名誉会長の時代のもっといい車だったんじゃないのかなと思います。でそういう意味で私はね名誉会長の車だということでセンチュリーとはちょっと距離あったんですけどね、名誉会長が亡くなって以降そして私も会長になりましたから、やっぱりセンチュリーも含めたマスタードライバーでいなきゃいけないんじゃないかということで改めてセンチュリーの味わいをね今感じ始めてるところです。でそういう意味ではできる限りねいろんな車業には名誉会長が使っておりましたセンチュリー、を使って、特に今日は名誉会長の代理で来てますので名誉会長の車で、ここに来ることによって、名誉会長の、第一秘書としてね随行をさせていただいたという感じじゃないですかね。はい。